アッシュレディオ。さあ今日も始めていきましょう。アッシュレディオのお時間です。おはようございます。おはようございます。元気だね。今日も元気ですね。行きましょう。いや朝からやっぱ元気なのが一番ですね。いややっぱ朝ってなんだかんだ素晴らしいね。一周回ってそうですね。うん、やっぱ天気が良くないとっていうのはありますね。うん、天気は強いね。僕もう本当天気で左右されちゃうんで天気の子、天気の子ですね。じゃあ早速質問の方に入っていきましょう。ほういきます。おはようございます。今日も朝ごはんを作りながら見ているミスター朝ごはんです。うーん、いつも質問していただいてます。ミスター朝ごはんすごいですね。はい、ズバリご家庭での家事はどのように分担されていますか。ほう、家事に対して役割分担の考え方なのか自立の考え方なのかお聞きしたいです。役割分担であれば仕事の経理処理や総務等は別の方にお願いして自分は事業検討に集中するということと同じで互いに得意な家事をやる、もしくは家事は全て家族もしくは家事代行の方に任せるといった考え方になりそうです。一方自立であれば自分の生活周りのことは全部自分でやるべしということで基本は自分でやるという考え方にもなりそうです。時間に限りがある中でアシナさんの中で家事の位置づけをどう考えられているのかを教えていただけますと幸いです。素晴らしいですね。なんか、はい、悩んでるかな。それでこの方は結構家庭 の、はい、質問が多いですね。僕の解釈は、はい、ズバリ言うとですね、やりたいやつがやりたいことをやる。ほう、もうこれが全てです。なるほど。だから例えばあの料理がやりたいんだったら料理をしなさいと。はいはいはい。それは僕もそうだしあなたもそうでしょ。うん、うん、でゴミ捨てをしたいんだったらやりなさいと。はい。でもそこで生まれてくるのはじゃあ全部やりたくないってお互いに言ったらどうすんだと。はい。それはもう外注ですよ。なるほど。そうなるとそうだから そのネガティブ要因を徹底排除するためにお金を稼がなくちゃいけないと思ってるから。はいはい、まあそうですね。やりたくないことをやらないでいいためにお金を稼ぐっていう。なるほど。それをお金もらえるんだったらやりたいっていう業者がいるわけだから、うん、それもお願いしちゃうっていう。なるほど。なんかそうなるとなんかやりたいとやりたくないの基準がこうやりたくないの比重が大きい人とかはすごいだからお金かかるね。ですよね、うん、でもお金かかるってそんなかかんないと思うけどね。まあまあまあ家事代行を頼んだことがないんでわかんないですけど。ああ、芦野さん実際家事代行を頼んでるものはあるんですか。掃除とまあ掃除とまあ基本的に掃除洗濯皿洗いぐらいの感じかな。おお、掃除洗濯皿洗い、うん、プラス子供を見てくれるみたいな。はいはい。まあベビーシッターさん。それでも時給1700円から2000円ぐらいでしょ。なるほど。あ、それも全部同じ人がやってくれるんですか。ああ、まあいろいろ分けてるけどね。ああ、それ全部同じ人がやってくれてその金額だとすごい。え、全然いいでしょ。はい。だから週1回来てもらって、うん、週1回来てもらって1回まあ3時間だとして、はい、だ1日6000円でしょ。はいはい。で6000円がまあ1ヶ月5回来てもらって3万円、うん、なるほど。掃除洗濯皿洗いだ。3万円でネガティブ要因を排除してくれるんだったら確かにいいんじゃないかって。自分でやるより綺麗になるし。そうですね。だからなんかその売り上げを上げないでどうにかしようっていう考え方が、はいはい、ちょっと僕からすると全部間違っちゃうね。なるほどなるほど。だからなんかこうなんていうんですかね、最近多いのは割引とか、うん、クーポンとか、うん、なんかそういうのやっぱりこううまいことわーってこう使う人がやっぱ多いですよ。どういうこと。自分の売り上げを上げるんじゃなくていかに安く生きるかっていう経費の最小化ね。そうですそうですそうです。まあ売り上げを最大化して経費を最小化して利益を再投資して売り上げをまた最大化させるっていうのがまあ富の大原則だけどね。そうですね。売り上げを上げないっていうことを決めたらなんかもういろんなことにしわ寄せがいくよね。うん。だから売り上げを上げないって決めてしまうともう消費者はどうなるかっていうと、おい、もっと安くしろって話になって。はいはい、そうっすね。で、安くしろっていう人と安くしろっていう人が対立して、うん、なんか、どっちが勝った負けたみたいな、なんかその、はいはい、損か得かみたいな勝負になっちゃうね。うんうんうん。安くなったら得で、はい、高くなったら損みたいな。そうっすね。
いやなんかそういう文化がすごいありますね。なんかもう安く楽しんだもんが勝ちみたいな、うん、あんま好きじゃない。そうだね、はい、だからやっぱなんかそこはまあある程度もう人口分布的にしょうがないのかなっていうのはすごくやっぱ思うね。なるほど。もうどうしてもパーセンテージでそうなるんだなっていう、うん、なんかいろんなことに挑戦しようとするけどやっぱり変えられる部分変えられない部分ってあるよね、はいはいはい、やっぱ昔から言われてる普遍的なところはやっぱ変えられないし。なるほど。っていうのもあるよね。うん、なんか頑張って稼いで頑張った稼いだお金を使うっていうのがなんか喜びっていうのはちょっと会社員の時は分かんなかったかもしれないですね。それで言うともうそのロジックがもう最初から方程式がバグってる気がしていて、はいはい、その頑張ったら稼げるっていうことは絶対ないからね。なるほど。でもみんななんか頑張ったら稼げると思ってるじゃん。はいはい、なんか全くそうじゃないよね。なるほど。だったら世の中のビジネスマンより甲子園球場が頑張ってるから。確かに。そうですね。めちゃめちゃ頑張ってるから。なんでこんな走るんだっていうぐらい。はいはい。でも給料ゼロじゃん。むしろ部費払ったりとかさ。そうっすね。確かに。そうだからその頑張ったらお金がもらえるっていうことを信じてしまってる人は、うんうん、もう這い上がれない。なるほど。その頑張るってのはどうやって頑張ったら何がどうなるのかっていうその方程式をもっとちゃんと見極めにいかないと。はいはい。だから例えば野球だったら頑張るってことに、まあ、意味がないわけじゃないけど、うん、頑張るだけではお金が稼げないっていうことで、うんうん、例えばプロに指名されたら稼げるじゃん。そうです、ね、じゃあプロに指名されるためにどうするかっていうことを、はいはいはい、っていうことを頑張らないと。なるほど。なるほど。なんかどうしようもないっていう。だルールを理解しないといけない。そうそうそう。営業だったら営業で、うん売上の上がらない営業っていうのは例えば何やるかっていうと、はい、頑張るっていうと、はいはい、なんかしたいけど朝一なんか訪問するわけどっかに。なるほど。おはようございますよ、あー元気だね、はいはいはい、でそれから川越に移動して、うん、でそれから戸塚に移動してなるほど。で川崎に行って、はいはい、本社に帰ってくるっていう。なるほど。で何も起きてないっていう。そうっすね。うわー移動したなーっつっていやーめっちゃ会社員の時はそうでしたね、うん、いろんなとこ行ってましたね。そうだからその頑張るっていうことは非常に不毛で、うんうん、そのルールを理解するっていうことはやっぱ一番最初にやんなきゃダメだよね。はい。でルールを理解してない人は何をするかっていうとやっぱ文句しかないよね。ルールが分かんないから。あ例えばバスケットっていうスポーツをするとしたらあのリングに入れると2点っていうルールがあって、はい、でボールを1回持ったらトラベリングっていうルールがあって、うんうん、だからドリブルをしながら2本以内にあのリングに入れなくちゃいけないっていう、うん、もうその練習さえすればいいよ。はいはい。そうですね。でもみんなグラウンド周り走ってるわけよ、うん、それは違うじゃん。そうですね。でボールを持ってラグビーをし始めたりとか、はい、でめっちゃ頑張りましたとか、うん、なんか首がもうバーナーになって痛いですとか。はい。バーナーって分かんないか。分かんない。コンタクトスポーツあるで、ね、あれですか、あの起き上がれなくなるやつ。違う。寝てる時にあの首が燃えるやつ。バーン。わかんない。首がバーンする。わかんなかったっすね。っていうのはあるよね。まあ確かにそうっすね。それはなんかこう稼ぐことが解決策なんだみたいなのは全く考えられなかったっすね。いかに経費を最小化するかしかやっぱり昔は考えられなかったんで。まあ確かに、ね、売り上げ上げるって感覚がないもん、ね、そうっすね。かの有名なあの稲森和夫大先生も。稲森和夫先生。え和夫さん知らない？誰ですか？和夫さんは、はい、京都セラミックっていうセラミックの会社作ってほうで、京セラっていう会社。ああ、京セラ。そう、京セラ作って、はいはい、で、京セラめちゃめちゃでかくして、はい。で、あれそこ何したっけ。そっからもう一個会社、あ、KDDI。 ほう。 KDDI 作って。あ、そうなんですか。で、めちゃめちゃでかくして、はいはい。で、次、JAL が民事再生かな。いや、JAL が赤字になったじゃん、ボーンっつって。はい、ありましたね。その時に、あ、給料なくていいよ、俺立て直すわ、っつって。JAL 入ったもん、ボーンっつって。すごっ。あ、給料やらん、やらん、っつって。はい。いや、これだって、これ潰れたら日本を代表する会社でしょ。まあまあ、そうっすね。ちょっと立て直すわ、っつって、ボーンって V 字回復する。そんな、和夫先生。和夫先生。へぇ。仏みたいな顔してる。はい。もう、スーパーマネージャーかもしれないけど。
なるほど。その人も言ってたのが、その売上を上げる、はい、利益を出すっていうことを社員に理解してもらうっていうことがすごく難しい、うん、ほう、なるほど。利益を出すっていうと、うん、なんか悪いことをしてるって思う社員にどうやって利益を上げるっていうことが素晴らしいんだっていうことをなんかこう理解してもらうのがすごく難しい。なるほど。利益なんか出してもそれをお前はいいよなって経営者で、うん、はいはい、口ばっか言って、うん、あの利益出せ利益出せって言って、うん、利益利益が出て、それどうするの、その利益を使ったあなたはお金持ちなんでしょ、はいはい、っていうのを本質は違うんだけど、うん、それをこう説得させる。確かに稼いだら稼いだら難しいんだ。それは難しいですよね。報酬体系がそうなってますもんね、うん、じゃあどうやって稼げるのか、はい、でもその従業員の稲森さんが言ってるのは、要は利益が出ないと、はい、あなたの給料も上げられませんよ。はいはいはい、うん、まあそうですね。なると、ああ確かに、まあそうですね。そんな単純なことも分からないのかっていうはい、はい、ことにやっぱその超大経営者でさえ悩むっていう、うん、いや、それは大企業であればあるほどですよね。大企業すぎるとなんかもう従業員と経営者ってもう違うスポーツすぎて、そうっすよね、なんかもう関係ないよね。はい、社長が誰とか関係ないよね。はい、そうっすね。しかもその社長がそのずっと JAL にいた人が成り上がって成り上がってなったのか、それとも外からボンってそういう風に和夫先生みたいに来たのかみたいなので、うんうん、見方は変わりますよね。そうなんだよね、はい、それがやっぱりなんだろう、そのいろんな非合理が働いていて、うん、不合理か、なんか実力のある人が経営者をやるべきだ、うん、っていうのは非常に合理的な考えなんだけど、うんうん、合理的じゃない考え方は、はい、なんかその叩き上げの、はい、そうですね、昔からこの会社にいる人が、うんうん、経営をした方がいいっていうことの方がやっぱ、うん、その従業員票集まるよね。そうですね。だから会社も見せ方をこう考えないといけないってことですよね。そうそうそう、そういう人を社長に置いて実は動かしてるのは外の人だ結構あるんですよ会社実は。ああ、多分 JTB とかもそんな感じだと思うんですよね。だからあれだよね、自民党で言うと、はい、もう麻生さんとあの二階さんのポジションは全く変わらないっていう、はいはいはい、あそこはもう自民党総裁っていうところと、はい、副総理みたいなのはもうずっとあの二人。そうですね。でその総理大臣を一応なんかこうみんなのみんなの目で見えてこう頑張ってる人をこう総理大臣にして、なるほど、はい、岸田さん、はいはい、頑張ったら君たちこうなれるよ、なるほどなるほどっていう、でいろいろ発表させられて、はいはい、こんなこと言っちゃいました麻生さん、どうしましょう、それは知らんねえって切られる。なるほどということで、ルールを理解しましょう。ありがとうございました。